め、物は大事にしろって言われてる。ただでさえ黙って出てきたし、持って帰らないとすーげー怒られちゃうよ。でもさ、僕らなんで似てるわけ？わしもはっきりとしたことは知らん。お前はどう思う？そうね、僕らの美しさに驚いたクラゲがああなりたいと一心に願って。クラゲ説は捨てよ。わかった、僕らの可愛さに嫉妬したナメクジが。さてはお前のびのび育ったな。王ははっきりしないとこなら知ってんでしょ。教えてよ。お前妙に鋭いとこあるよな。あのイケメンの苦労がうかがえるわい。まあよかろう。わしらの伝説ではこの星にはかつて人間という動物がいたという。人間。この星が5度欠けた時まではしぶとく陸に生き残ったが、6度目にはついに海に入り、魂と肉と骨、この3つに分かれたという。魂、肉、骨、3つに割れたのに生きてんの？人間動物のくせにやるな。ああ、違う違う、かっこいい言い方をしただけだ。実際は徐々に変化し、3種に分かれて生き残ったということで頼む。我が種族アドミラビリスはそのうちの肉だと伝えられている。生殖と死を細やかに繰り返しながら地を重ね紡ぐ特性を受け継いだとされる。一方骨は他の生物と契約し、長い時を渡る術を身につけ陸に戻った。それってわしらに伝わっているおぼろげな由来じゃ。そこまではわからぬ。でも僕たちの成り立ちにすっごく似てるんだけど。そう、予感はある。なぜなら魂はついに清らかな新天地を得、最高のため肉と骨を取り戻すべくさまよっていると言われている。奴らにそっくりだ。魂は、月人は人間に戻りたくてあんなことをしてるっていうの？わからぬ。だが我らには我らの心がある。今さら道を引き返すようなことができるとも到底思えぬ。奴らが何を考えているのか不気味で不可解だ。だがお前の言う通り進むしかない。自分と仲間のために戦わなければならない。どうしてそんなことになっちゃうわけ？王の言う通りなら魂だって昔は仲間で一つだったんでしょ？さあな。だが月人は天敵がいるわけでもないのに争いを好み、決して満足することがない。あの理由なき焦りようは人間がそういう生き物だったのかもしれぬ。なら僕らは随分いい風に変わったんだ。僕らだけでもうまくやっていこうよ。ああ、そうだな。